皆様こんにちは、山田ホームズです。今回は動線がよく暮らしやすい木のぬくもりあふれるオーナー様邸をご紹介いたします。 3LDK27.8坪の平屋の住まい、旦那様、奥様、お子様一人の3人家族です。広い庭を備えた平屋。庭の芝生はメンテナンスの手間が少ない人工芝を採用。庭を囲むようにフェンスをつけ、愛犬が走り回って遊べるドッグランとしても活用しています。ナチュラルテイストにまとめた温かみのある外観。台風が通るエリアにお住まいのため、強風や雨濡れに強い寄せ棟屋根を採用しました。家庭菜園もできるよう一角には菜園を設置しており、家の周りは砂利を敷くことで防犯性を高めました。ホワイトを基調とした玄関。右側のシューズクロークは現在愛犬のお家として活用中です。全身鏡がついた大容量の玄関収納で、玄関をいつもすっきり保つことができます。アクセントクロスが可愛らしいトイレ。快適に過ごせるように消臭機能も備えたクロスを採用しています。トイレと洗面脱衣室には水や汚れに強い床材を使用。木目のモザイク柄がおしゃれです。玄関近くには主寝室があります。5.2 畳の広さで奥には書斎スペースを造作。3方が壁に囲まれており、集中しやすい空間です。19.1 畳の LDK。 和室を隣接させることで空間により奥行きが出て広く見せることができます。インテリアもナチュラルテイストで揃え、木の温かみを感じる空間に仕上げました。リビングには光を取り込めるよう大きな掃き出し窓を設けています。キッチンはホーロー素材で丈夫なタカラスタンダードを採用。腰壁を立ち上げてリビングから手元が見えないように高さを調整。また腰壁の幅を広めに取り、食器を置けるように工夫しています。リビング続きの和室は 4.5 畳。洋風の LDK と自然につながるように、畳の色はフローリングと似せた白茶色を採用しました。くつろぎながらテレビを視聴でき、小窓からは星や月が見える奥様お気に入りの空間です。ウォークインクローゼットが隣接しており、敷布団はこちらへ収納しています。起床後や帰宅時もコミュニケーションが生まれるように、子供部屋はキッチン近くに配置。
成長しても飽きがこないシンプルな内装に仕上げました。ヤマダホームズの提案により、キッチン背面に水回りを集約。トイレと同じく木目のモザイク柄の床材がアクセントに。料理や洗濯を並行して行える効率的な家事動線を実現しました。浴室のパネルはベージュを基調とし、木目をイメージさせるナチュラルテイストな印象に仕上げました。台風が多いエリアのため、洗濯物はドライルームへ。洗面脱衣室の隣に位置し、洗濯が終わった後の干す作業もスムーズに行うことができます。備品を置けるよう造作棚を設置。アクセントクロスが可愛らしいですね。物干し金物は取り外しができ、ゲストが宿泊できるゲストルームとしても活躍しています。いかがでしたか？今回は動線がよく暮らしやすい木のぬくもりあふれる住まいをご紹介しました。内装も外観もナチュラルテイストでまとめ、のんびりくつろげる心地よい空間に。ご家族の間でコミュニケーションが取りやすいよう廊下をなくし、居室はすべてリビングに隣接させています。また水回りをまとめることで効率が良い家事動線を実現しました。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価をお願いいたします。ヤマダホームズの YouTube チャンネルでは他にもルームツアー動画をアップしておりますので、ぜひご覧ください。